カープ2軍監督、俺が期待したいのは中村翔平も2軍レベルではない。頼むでほんま。翔平はほんまやるかやらないかだけやからな。外野争いでも名前ほとんど上がらんけど、実力的に吐かっさらってもおかしくはないんよね。翔平1年目から外野やらせてたらなぁ、ファンの方が先見性あるやんねって感じ。首脳陣が押してるとかどうでもいい、手のひら返してやるから結果出してくれ。才能はあるはずだからなぁ。脳みそだけでも大谷翔平にしたら NPB なら中軸に置けると思ってる。まあそこが最大の問題なんだが。末金の故障は残念だが、翔平にとっては、チャンス。とにかく今年は80試合は出なきゃ、来年はないという気持ちでやってほしい。入れ替えの時に高2軍監督は、翔平推しそうな雰囲気ではあるけど、どうなるやろ。